皆さんは菊池さんの頑張りをそばで見られてたと思うんですが、いや、俺、みんなそばで見た本当に。でも、いや、菊池さんはとにかく見せてくれる。見せないんですよ。全く見せなかったよね、うん、見たことない、はい、話題にも上がらない。なんか話題にも上がらないが問題やわな。それはこっちの問題じゃない。やってます感は出さないけど、ここの怪我だけやたら見せてきたりする。日に日に増えていくあざ。そう、不思議だ。そうそう、見せないんだけども、うん、あのやってる、ね、練習中 VTR 見たら、いやこれめっちゃ難しいですからってやったら難しいアピールしたりもしてて、この子どっちなんやろうと思って見てた。どっちなんやろう。難しいアピールあったから、うん、ちょっと貸してくださいよって言ってやらせてもらったんですよね、うんうん、技1個できちゃって、一番ダメなパターン、一番ダメなパターンできちゃって、菊池さんマジギレ。それ、おい高橋ブラックリストだからな。ちっちゃいちっちゃい。そんなこと言うんだろう。去っていきます。ちっちゃい。あいつはちっちゃいですよ。違う違う違う。なんか、はい、あんまり頑張れ頑張れって思ってしまうと、菊池くんの本当の面白さをなんか味わえないんじゃないかって思う。わかるわかる。だから一緒の立場になっちゃうと楽しめないよね、うんうんうん、菊池くん。そうそう、菊池くんってやっぱりちょっとやっぱ距離感持って見た方が。だからどう転んだって菊池くんって面白い人だから、もしそこに感情移入して頑張れってなっちゃうと、なんか損しちゃう気がするっていうことを言いたかった。感動したいんじゃない、うん、そうそう、笑いたいんじゃない。いや違う違う、おーちょっと待って、違うんだ、なんかいや神田さんはどう見てるんですか。正直、V は全く見てないの、うん、ああそうか、天気のリハーサル中で全然見てない、うんうん、で、たまに練習、なんか個室練習してんのね、はいはいはい、あの行動フロアかどうか、うん、そっか出てきた時にすっごい満足そうな顔してきて、腹立つ腹立つわ、なんかで、お疲れって言って、うん、なんかすごいニコニコして練習してました、いるんだ。なんかちょっとイラッとしたけど。かわいいじゃん。あれなんかじゃあ応援しようみたいな雰囲気ちょっとないね。土屋はあれやろ。どうどう、あるか、でも、そうですね、応援してるんですけど、あのできないならできないで、あ、やっぱこれぐらいの練習時間だとできないんだなってことで捉えるし、やなそのできたら、あ、もうこんな、なんかセンスあったんだなっていうふうに、なんかこう、センスでカバーみたいな、なるし、その事象として捉えます、その今までの事象として捉えます。これ大丈夫だって、4人とも分かってない。おお聞きたい、ちょっと巻き込んでる、今今そう、その空気になりたい、 MC 間の間の空気あるから、 MC 間の、いや、あのね、笑おうとしてるでしょ、私すでにちょっと危ないですからね。多分成功しても途中からもすでにやばいと思います。なんでなん、それなんでそうなんだ。菊池さんがあれ言われた瞬間からガラッと雰囲気変わったの知ってます？知らない。菊池さん言われた前と言われた後で表情の暗さが違ったんですか。なんかでも日に日にちょっとげっそりしてきてるのは気づいてました。そう、はい、え、でもう面白っぽいんですよ。日に日にげっそりしてたのところでめっちゃニヤニヤしてる。